さあ、いよいよワンガンマッチ5 2 on 2バトル in 福岡、準決勝第1試合が始まります。セブンナイン対、コネクトの試合、両者21ポイント20ポイントと予選で高ポイントで勝ち上がってきました2チーム、はい、どういったところがこの勝負のポイントになりそうなんでしょうかね。やはりこれもワンツーをずっと決めてきてるチームなので、はい、やっぱりあのブロックも多分上手いはずなんですよ。そういう意味では、はい、そのブロックをどうやって崩して多分3、4位とかになった時に一気に2台前に出れるかどうかだと思いますね。なるほど。さあ、そしてここで選ばれるコースは箱根大観山と。そうですね、ハイスピードの峠道と。このコースも一見簡単そうに見えますけど詰めていくとすごい難しいと、結構タイムアタックの人は最初よく言ってましたよね。なかなかに見た目以上にちょっとテクニカルなところがあるんですね。そうなんですね、これ、まあ、コース作った、まあ、竹中ともよく話をしたんですけど詰めると難しくなるように作りました。さあ、スタートしていきます。上り、さあ向かって左側がコネクト、向かって右側の3、4、こちらがセブンナインの、お二人です。セブンナインの2人はダイヤ選手、ヒナ選手、コネクトは、カズ選手、ユート選手という2人です。さあ現状は、セブンナインの2人がワンツー、ね、ワンツーコネクトがスリーフォーという状況です。はい、まあまあとはいえまだまだ対立としてはつながってますのでまだまだ全然チャンスはありますね、はい、さあ両者どういうハイレベルな対戦を見せてくれるんでしょうか。そうですね、昔のようは旧箱根コースとは違って結構コーナーの出口とかにちょっとへこんだところがあったりするので、まあ、そういうところに、はい、要は押し込まれたりしないようにするのが、まあ、対戦の場合はポイントかなと思います、ね、なるほど。一見すると、ね、こう道幅も広くて割合走りやすそうに見えるんですけどね。見えるんですけれどもこれ結構、注意しないと本当にキュッと押し込まれたりするので、その辺はやっぱ対戦慣れしてるかどうか、こういうところですね今。さあ今のところワンツーとスリーフォー動かずというところですが、こういうところは注意しながら、そうですね、こういう工事区間があったりとか細かくちょっとやらしいところを作ってたりするので、はい、さあ皆さんがこう注目する中まだ順位が動かない状況、はい、さあここは RX8 を前に行かせるとかどうするかっていう。そうですね、こういうところで仲間であまり頭をコツコツぶつけるようなことはしない方がいいと思いますね。はい、どっちがどう相手を落としていくかってことをそろそろ。はい、残り3キロ山、もうこれ山頂の、まあ、大きく U ターンするところはあるんですけども、あそこ結構多角形になってよく引っかかるところなんですね。特に大阪でもありましたけど最後逆転とかありましたもんね。そうですね、どうしても多角形のなんかとんがったところに引っかかっちゃって大きく順位を落とす方もいたので、まあ、そこら辺注意してほしいですね。さあそこでワンチャンスあるんでしょうか。さあここで残り1キロ切ったところで、はいはい、ここからタイトコーナー始まりますからね。ここから来ます。さあここですね、ここおっと、弾かれちゃいましたね。引っかかって弾かれました。さあここでしっかりいけるかいけるか。さあここでこのまま順位が少し動きました。はい、さあまず1戦目大観山はセブンナイン、ワンスリー、コネクト、ツーフォーという状況です。6ポイント、4ポイント。そうですね、6対4になりますね。はい、さあ2戦目は大阪です。そうですね、やっぱここはもう分岐の、まあ、対戦コースなので、はい、まあ、要はどういくか、要は直線多い一番大外を回るか、それとも直角コーナー2連発の一番小さいところに行くか、ね、もうそこがやっぱ腕と戦略がよく出るところなんで、なかなかここは見どころですね、はい、さあスタートしました。さあ行きますね、もういきなりもう一番小さいところに入ってます、はい、
さあそして1戦目を終えてセブンナインとしては6ポイントを取って有利に試合が進められると、そういう状況で2戦目を迎えます。さあ一方コネクトとしては4ポイントですから1戦目、そうですね、これはもう最低でも同じ点数、要は6対4で最終戦に持っていったら7点取るか、はい、このくらいしないとちょっと勝ち目がなくなっちゃいますね。そうですね、6、4以上を狙っていかないとちょっときつい状況です。はい、これもちろんセブンナインはワンツーで試合決めるっていうこともあったんですからね。そうですね、逆の立場からすればもう一気に突き放して勝負をつけたい、はい、さあ今現状ワンスリーとツーフォー、さあまた同じく6、4の状況となってます。まあ、まだまだ距離はありますし、まだ自由、結構まあ分岐がありますので、まあ、そこ戦略うまく使ってほしいなと思います。はい、いいですね。さあここは1位と2位がかなり近づいてきました。はい、まあ、こういう、ね、直角コーナーが端っこ端っこにありますので、まあ、そういうところでもうインにグイッと入れられないようにうまくやってほしいですね。はい、おっと、おーっと、ね、ここでこういうところは結構順位が入れ替わるので、はい、特に後ろの人は結構もう結構なりふり構ってられないような感じで突っ込んでくる可能性もあるので、そうですね、ここは特に1位とかの人は注意してほしいですね。そこはなんかもう本当になりふり構わずに突っ込むっていうのもね、まあそうですね、特にあの大阪勝負どころは結構限られてくるので、はい、そこに至るまでは対立を組みながら最後のそういう直角コーナー的なところでしっかりインを取って前に出るという。さあワンスリーとツーフォーの状況、さあまた元の、形に戻ったといったところでしょうか。そうですね、まあ、またこう来ますね、ここまた対立が大きく変わらなければ、はい、またまた順位がちょっと変わりましたね。さあここはワンスリーツーフォーの状況が入れ替わりました。はい、さあ見てる方としてはこの状況が一番面白いんですけどね。まあ、そうですね、まあ、これで順位を入れ替えながらで自分たちのチームが有利になったときに分岐でストレートの多い一番大外に回っていくのか、それともチャンスの多いショートを回るか、はい、結構そこら辺は、ね、チームのなんか戦略が出るのかな。さあここでね、2位を走る、カズ選手きっちり後ろを行かせない、ブロックをきっちり、そして、カナダのユート選手を、ね、前に行かせられるかと。そうですね、ちょっとワンツーですね、ワンツー、この体勢、はい、さあここを維持できるかどうか、残り5キロ回ってこれてもあと1周ぐらいじゃないですかね。さあここで順位が入れ替わっていきました。1位を捉えちゃいましたね。まあセブンスナインとしてはもう1位は絶対取って、ポイントをちゃんと有利な状態にキープしたいんでしょうね。はい、セブンナインは、今この状況でまた6ポイントを取ればといったところですね。そうですね、そうですね。さあ残り 2.3 キロ、さあここで3者絡んでいく。さあこれでどっちへ行くのか、お、短い方行きましたね、来ましたね。さあこれはこう勝負、勝負のポイントと見たんでしょうか。さあ、ここでワンツー、さあ残りもうコーナーまで届かないかもしれません。これはちょっと厳しいかもしれない。おっとひな選手、おっとここで2台刺して、あーっと、ここで1、3の2、4、セブンナインが6ポイント。そうですね、12対8ですね。これで同じ点が繰り返された感じになりましたね。はい、6、4、6、4という形になりました。さあ3戦目は走り慣れた、もちろんこの C1、まあ、テクニックももうここで散々磨いたと思うので、はい、お互いの息をどう合わせていくかと、そこに尽きるんじゃないでしょうか。う、ね、まあ、アザーカーの特にトラックですね、トラックが変なところに出てこないといいかなみたいな、はい、大阪はそれでかなり波乱になりましたからね。さあ泣いても笑ってもこの第3戦で勝負が決まります。セブンナイン対コネクト、はい、C1 の勝負が始まりました。さあもうコネクトはここは頑張ってほしいですね。セブンナインとしては圧倒的な有利、
もう 2,3 ぐらいでも全然、はい、いいぞって感じですね。4ポイントで大丈夫ですよね。さあ今先頭行くのは、ひな選手、そこにカズ選手とユウト選手が絡んでいきました。行きましたね。さあ序盤からワンツーを取っていったのはコネクト、コネクト頑張ってほしいですね。ここはなんか見せてほしいですね。やっぱり勝つにはワンツーが絶対条件。こじ開けてきますね。こじ開けて、おー来ました。とここで上がってきましたね。セブンスタイが2台攻撃ですね、はい、ああやってうまくこじ開けたところを仲間同士で前に出れるというのが一番、まあ、この 2on2 では一番なんかいい形で、はい、なんか見事なコンビプレーって感じですね。そうですね、やっぱでもそうですね、こうやってもう守り役がちゃんとこう後ろに行った場合はもうすぐ守りが入っていく。そうですね、そういう意味でやっぱセブンスナインさんはなんか役割分担がすごい明確ですよね。そうですよね、きっちり前に行くときは前に行き、守るときはきっちり守ると、守り役を決めてるっていう。さあ現状はひな選手を前に、ダイヤ選手は後ろにと。そうですね、まあ、ここはやっぱその体勢からするとこのダイヤ選手のラインボールをどうやって潰すかというところ。ちょっと今ここでちょっと絡んじゃいましたけど、ここで行かないと。そうですね、あとはザーカー、はい、そうですね、カズさんはもうとにかくラインボールも前に出ないとダメですね。はい、これでもうコネクトの2台はこのラインボールよりもとにかく前に出て位置を落としに行くという。さあここでワーオット、ここで刺していきます。ワンツー、そうですね、頑張ってほしいですね、やっぱり。あ、これでワンツー、おっとやっぱなんかちょっと今壁に引っかかったところで早速落ちてしまいましたからね。そうですね、だからやっぱセブンスナインはああやってミスった時に2台がスッスッと出てくるところはなかなかコンピプレーがうまいですよね。うまいですよね。さあダイヤ選手が必死に、おっとここは、そうですね、こういう時にそこから、そうですね、あー惜しいですね。今 RX8 になんか注意していただいたにカマロは前に出たかったですね今。はい、さあまだ距離は6キロ残す。そうですね、まだまだチャンスはありますね、はい、おそらくトンネル区間ぐらいまだ行くはずなので。しかし前にはダイヤ選手が立ちはだかっています。そうですね、このブロックをどうやって崩すかがなかなか。おっといったチャンスですね。これは仲間で潰さない方がいいですよ。はい、ここは行かせ、車速が速い方を先に行かせたい。この、ね、このトンネル区間に入るところとか、ね、仲間で当たらないようにしてはいいですね。さあここはコンビ同士の、そうですね、ここで最後1位を落としてワンツーいけるか、それとも1位を守って勝ち上がるか、はい、これはひりつきますね。息の合ったプレーを見せた方が、そうですね、ここはどっちが、もうあと1位ミスったら、ミスっちゃダメですよ、ここは。あー来ましたね、ランエボが上がってきました。おっと、ランエボがここを見逃さずに刺してきました。さあどうだ、ちょっと集中が切れてしまった。ここで集中が切れてしまった。さあ以上をもちましてセブンナインが6ポイント、6ポイント、7ポイント、コネクトが4ポイント、4ポイント、3ポイントと準決勝第1試合勝ち上がりましたのはセブンナイン、拍手でお迎えください。